正直、酔っ払ってます。ハイボール何やった無茶苦茶近いな。こんな人の近いことある？ありがとうございます。かっこいい。53歳だよ。53歳ですからあれですけども、フライングで歌う曲っていうのがちょっといまいち分かんなかったので、すいません、いきなりアニメソングでもいいですか？多分世代的に知らないかもしれないの。知ってる？そこはそこはそこはすが。ドラゴンボールの最初の方の。バカ不思議アドベンチャーっていう歌。大丈夫ですか？大丈夫よ。なんか盛り上がるかなと思って、それにしようかなと思いまして。バカ不思議アドベンチャー。昔ね、なんですか、宮川大輔とか、タムキャットとか、若手で、必ず飲みに行って、カラオケで歌ってた歌なんで、バカ不思議アドベンチャー。酔っ払いすぎたな。¡Gracias!